はい、どうもこんにちは、 N スタジオのリュウです。スカーレットネクサスの続きをプレイしていきます。で、クナド高速に向かえとのことなので、クナド高速に行きます。パーキングエリアと、お、ブレインメッセージ。ね、トゲツの人たちってさ、すべてをなかったことにしようとしてたよね。あ、そうだ、楽しかったことも、クソみてえだったことも、誰かを大切に思っていたことも、全部消えちまう。こうして今、あなたたちと一緒にいてメッセージを送り合っていることもね。あ、間違えた。こうか。そんなことがあってたまるか。僕という存在がなかったことになるだと。まだ何も成し遂げてないんだぞ。そうですね。たとえこの方法で救われる誰かがいたとしても、僕たちはその結末を見届けることすらできません。改めて考えてみると、それって怖いよね。何よりも怖いことかもしれない。そうね。すごく怖くて悲しいことだわ。このやり方を肯定することは今の私にはできない。何にせよ止められることができてよかったぜ、本当にな。僕たちの手で作り上げていきましょう。僕たちが生きるこの世界の未来を頑張って作っていこう。さて、カイはもちろんいるよね。あ、いないのかな。あ、いなそう。クナドゲートってあんなに大きかったっけ。拡大しているわね、間違いなく。50年後の未来と比べればまだ小さいけれど、ここへ来るといろいろなことを思い出すわ。レッドストリングス、多分行ける気がする。そうか、その感覚が俺にもわかるといいんだけど。俺たちもサスでサポートしよう。皆の脳をつなげば超能力の底上げはできるはずだ。それとどんな未知の危険があるかわからないから、できるだけ早く現代に戻ってきた方がいいわ。そのためには確実に若菜さんに会える日時と場所、そこへピンポイントで飛べるといいのだけど。2009年10月4日、六将市の旧海抜軍病院。そこへ行けば必ずお袋に会える。お袋の命日だよ。俺もあの時病院にいたし、間違いようがない。そうか、その日に六将士が怪異襲撃を受けて、病院は今の周防新館に移転したんだったね。分かったわ。うまくできるかわからないけど、その日と場所を強くイメージしましょう。確認だが、僕たち全員で行くのか。10人の集団だと病院ではそこそこ目立つぞ。そのことなのですが、僕の瞬間移動と同じように人数が多いほど脳への負荷が高いのではないでしょうか。それじゃあ一緒に行く人を絞る。重ね、酷なことを言うようですが、僕は重ね一人で飛ぶのが最も低リスクだと考えます。ルカ、どちらにしろレッドストリングス能力者以外は一定時間で引き戻されてしまうのでしょう。僕たちが同行することはいたずらにユイトと重ねの負担を増すことになるだけではないでしょうか。それなら俺も一緒に行く。
重ね一人だけで行かせるのは。いや、私もルカと同意見だ。別の懸念からだがね。推測でしかないが、ユイトと幼いユイト、同一人物が出会ってしまった場合、何が起きるのかわからない。仮定の話ではあるが、今回の挑戦の中で明確に避けられるリスクだと私は考えている。けど会わないようにすれば。いや、絶対とは言えないのか。でも重ね一人っていうのは。私は一人じゃないわ。みんながサスでサポートしてくれるんでしょう。それに同じ力を持つあなたがここに残ってくれれば、私がこの時代へ戻ってくる目印になってくれる。そんな気がするの。俺は東大ってことか。分かった。でも無理はしないでくれよ。ええ、約束するわ。ねえユイト、手を出して。あなたのレッドストリングスも貸してほしいの。もちろん、それぐらいはさせてもらうさ。あの時の再現なら俺の力もあった方がいいはずだ。それじゃあ始めよう。イメージしましょう。11年前の海抜群病院へ、ママに会いに。待ってるからな。どこかで間違えてたら家の名を失うことになるぞ。ここにいちゃダメだ。すまない。後悔することになる。やろうユイト。君、すごく上手だから頑張って見つからないようにしなきゃ。あまり遠くに行っちゃダメよ。はーい。あっちの方がいいかな。もういいかい。もういいよ。ユイトはどこに隠れたのかしら。ここならきっと大丈夫。お母さんから見えてないよね。すぐに見つけちゃうわ。お母さん？あ、子供ユイトは操るのね。お母さん。誰？
そう、あなたはカサネなのね。あ、私は、え、ある日にね、届いたの、未来の記憶が。渡月にやってきたあなたの姿がそこにはあったから、レイブは賭けに勝ったと言っていいのかしら。レッドストリングスの可能性を証明したのね。ママ、一体どういうこと？レイブの中枢には過去のレッドストリングス能力者の脳がつながれているの。みんな重ねほどの力はなかったけれど、レイブはその脳を使って疑似的なレッドストリングスを起こした。そしてデータを時を超えて転送したのよ、過去のレッドストリングス保持者にね。転送？じゃあ消去されたわけじゃなかったのね。でもどうしてそれを？レイブの中にある私の脳と引き合ったのね。レイブのデータは私の頭の中に転送されたのよ。そんなことが。レイブは計画がついえないよう賭けに出たのよ。とにかく膨大な量のデータが私の中に流れ込んできたわ。頭が割れるように痛んで気を失って、目覚めた時にもたらされた情報に気づいて愕然としたの。これでもさすがに全ての情報を転送したのではないんでしょうけれど、だからあなたが元気でいることは知っていたけれど、今は懐かしんでいる場合ではないわね。時間がないんでしょ。ありがとうママ。クナドゲートのこと何か知っているなら教えてほしいの。クナドゲートを消すには本当にユイトが死ぬしか方法はないの。え？ええ、そうよ。ユイトが生きている限り世界はクナドゲートによって滅びてしまう。そんな、死ぬ、なんで？だからこそ私はそうならないように準備をしてきたの。挑戦するならレッドストリングスが発言している今しかない。私を重ねの時代へ連れて行って。わかった。理由はわからないけど、そうすればいいのね。お母さん、どこかに行っちゃうの？待って、その前にユイトを見つけないと。見つけるって？かくれんぼの途中なの。大丈夫、すぐそこに隠れてるから。ようやく完成したのよ、ユイトを記憶障害から守るための装置が。それってユイトが今もつけているイヤーカフ？もともとは海抜群病院が作った特別な患者を管理するためのタグなんだけど、こっちは特注品なの。これをユイトが今つけているものと交換すればあの子は大丈夫。その後で未来へ行きましょう。僕が大丈夫？大丈夫になったらお母さん、あのお姉ちゃんとどこかに。そんなのやだ。だったらすぐにユイトを捕まえて。え？あ、ユイト、待ちなさい。え？まあ子供ならそう思うよな。お母さんと離れたくない。でもなんだこれ、人がみんなわちゃわちゃしてる。すぐにシェルターへ避難してください。急いで。君、お母さんは近くにいないの？え、あ、お母さんは。見せダメだ。
君も急いでシェルターへ。手助けが必要な人ありますか？早くシェルターへ避難してください。離さないで。うわっ、大丈夫だ。諦めないで。お母さん。お母さん。よかった、間に合って。ユイト、説明してる時間がないの。これをつけさせて。ママ、若菜さん、あなたのお母さんからお願いされたの。いいよ。あなたは生きるのよ。大丈夫ですか？怪我をされた方は？この子を安全なところに。ジョー・スメラギのご子息です。わかりました。さあこっちへ。ユイト、ユイト、大丈夫？ユイト、しっかりして。そうだ、思い出した。あの時助けてくれたのはカサネだったんだ。そうだ、カサネ。ベイブの見せたビジョンと同じ。ということは。お母さん。なぜだ。おい、カサネ、一体どういう。ユイト。ママ。話は後で。おそらく脳にかなりの負担がかかっているわ。どこかで休んでもらいましょう。ですが、そうこうしているうちに元の時代へ引き戻されてしまうのではないですか？それは大丈夫よ。私も弱いけれどレッドストリングス能力者だから。とにかく急いでアジトに戻ろう。
若菜さんは少し眠れば大丈夫そうよ。脳に異常はないし、一時的な疲労の症状みたいね。そう、大事じゃなくてよかったわ。お袋はこの時代にとどまれるって言ってたし、しばらくは休んでもらおう。若菜さんがベイブの研究データを知識として持っているということなら、少し巧妙が見えるな。そういえば、ベイブの中で出た話で少し気になることがあるのだけど、あそこでは怪異が意図的に作り出されていたけど、ニューヒム科の怪異化技術も同じようなものなの？おそらくな。ナオミちゃんが撃たれた銃弾が特殊で、中に重粒子が込められていた可能性が高い。ニューヒム科がどこまで重粒子について掴んでいたかは俺も探りきれなかったが、しかし重粒子を銃弾化できるような技術があるなら、断絶の帯をどうにかすることもできそうなものだがな。トゲツもニューヒム科もできていないということは、制御が困難なのでしょう。粒子量が関係あるのかも。なあ、断絶の帯って重粒子でできてるんだよな。じゃあ空から降ってくる貝も元は何かの生物なのか？鳥じゃないよね。断絶の帯があるのは成層圏あたりって習ったし。でも他に生き物って？断絶の帯の外、宇宙からやってきていると考えるのが妥当だろうね。例えば月から。ほぼ正解。断絶の帯の外側にある月のステーションから生物の遺伝情報が透過されているってことらしいわ。怪異の効果自体も月の差し金ということか。俺たちがいくら討伐しても怪異は無限に生まれるわけか。ひどい。地球に住む人たちを何だと思ってるの？許せない。だよな。けどまあ、月の人間も怪異化から逃れるのに必死だったんだろうよ。だから許せってわけじゃねえが、月の科学技術なら何らかの対抗手段もあったんだろうが、増えすぎた人類全てを救うのは土台無理な話だ。ポープ博士の記憶にも残っているわ、怪異の脅威に怯える人々の姿が。さて、若菜さんに話を聞くにもしばらくは待機だな。サボ、もとい休息時間ってことで問題ないね。いいよ、言い直さなくても堂々とサボってくれ。この先の話はお袋の目が覚めてからにしよう。こんな形だけど、お母さんにまた会えてよかったね、ユイト。ああ、でもいきなりすぎてどう接したらいいのか。せっかく会えたんだもん、とりあえずたくさん話しかけちゃえば。お母さんが起きたら何から話そうかな。話したいことはたくさんあるんだけど。はい、というわけで、レッドストリングスでお母さんを現代に連れてきたわけですけど、これでユイとの記憶がやっとつながったな。子供の頃に会ってたのはカサネ本人だったっていうのが、現代から過去に行ったカサネと出会ってて、それがユイとの記憶にも残ってたっていうことだね。さあ、お母さんが目を覚まして話が進むとどう動くのか、ちょっと楽しみではありますね。では今回の動画はここまでにしようかなと思います。チャンネル登録とグッドボタンの方お願いします。次回の動画までまたねー。